ほら、見てごらんよ、マリッペ。ほら、なになに？星が綺麗だね。ほんとだ。今日は君と星を見たくて、この場所を探したんだ。あ、そうなの。初めて来た素敵なとこだね。星いっぱい。すごい綺麗でしょ。うん。今日はこの場所でね、うん、マリッペにポエムを作ってきたから。マリに、うん、ポエム詩？嘘、うん、披露しちゃっていい？超嬉しい、ありがとう。じゃあ待って、ん、目閉じて聞いてく。うん、わかった。うん、じゃあ披露しちゃうね。うん。タイトルはシューティングストーン。シューティングストーン。シューティングストアって聞こえるけど嬉しい。シューティングストア。ストア、流れ星ってことだよね。うん、あ、よかった。じゃあ読むね。うん。夜空に輝く一番星、キラッと光るマリッペ。ベテルギウスよりもベガよりも君が一番輝いている。この星全部の輝きを集めても君にはかなわない。そう、君が僕のシューティングストーン。ねえ、泣くかも。これ今マリさんには響いたの。うん、あけみさんはもう鳥肌だよ。本当。これはこんなの言われたら泣くと思う。シューティングスター。何が響くの？もう一回言って。もう一回。もう一回ないよ、今作ったんだから。これだってこんな考えながら作ったんだよ。で、星を集めてもマリに及ばないって言ったんだよ。うん、うん、嬉しいじゃん。我ながらよく出てきたなと思いました。これはタイが泣くもありも私の涙とあなたの涙別の理由ですけど、マリの嬉しい涙ね。うん、私のは本当に親族が一人も聞いてなければいいなっていう、そういう涙です。今日いい日だ。チアリーダーのみんなごめんね。